すごいね。涼しいね、やっぱ。さっきはい、映えを気にして。すごい。ねえ。ね。足を取ったって。ね。見えました。ご来場ありがとうございます。これからエレベーターは他に回せる。まもなく到着します。足元に気をつけていって。寒い。寒い。寒いやん。まず上行く？とりあえず上行く。